もこんにちは。いつも初心者と成し遂げたいオンドレアスです。オンドレアスって誰だよって感じの人もいるかと思うので簡単に自己紹介をしますと、私はバトーペ2やその他ロボットゲームなどの実況を主にしている成し遂げ系動画投稿者です。Steam 版からバトーペ2を始めようと考えているご新規さんもいるかと思うので、バンナムさんからの極秘ミッションとして初心者向け動画2023年度版を作成しました。本当に今から始めるよというような、ガチ初心者さん向けの内容も含んでおりますのでその辺はご了承ください。まずそもそもバトーペ2とはどのようなゲームなのかというところなんですが、6対6もしくは5対5で戦うのがメインの、オンラインチームバトルアクションとなっており、フレンドと出撃しても楽しいですが、ほぼほぼソロでプレイしている人も多くいるので、私のように孤高のぼっち勢も安心のゲームとなっておりますね。バトーペ2の大きな魅力として、メジャーどころから非常にコアな機体まで、350種類を超える多彩なモビルスーツが実装されており、また、それぞれの機体のモデリングが優れているため、手に入れて操縦するのはもちろん、格納庫で眺めるだけでもご飯が進みますね。ちなみに Steam 版バトーペは 4K 画質設定にすればさらに高画質になりますね。それでは実際にバトーペ2を始めるにあたってゲームシステムの解説や、戦いを有利に運ぶための基本やテクニックを見ていきましょう。ベースキャンプ。チュートリアルが終わった後に降り立つベースキャンプ。ここで何ができるのか見てみましょう。まず案内所のテンダちゃんに話しかけることで追加のチュートリアルを受けることができ、訓練は達成すると機体やトークンなどの報酬がもらえますね。サービス開始初期はなかった仕様なので、私は未だにちゃんとやっておりませんが、操作が覚えられる上報酬が美味しいので、初心者の方はぜひやりましょう。クラン宿舎、こちらではクランを結成したり入隊したりできますね。とりあえず入っておけばクランレベルが上がったりするたびに報酬がもらえたり、メンツがいればクランマッチに出撃できたりするので、自分に合いそうなクランを検索して申請してみたり、フレンドと新しいクランを作るなりあなたの自由。バトルシミュレーター、定められたミッションをこなす対 NPC 戦。対人ではないので、いきなり対人戦は怖いんご、というあなたにぴったり。指定のタイム以内にクリアすれば報酬もあり、ちなみに報酬は一定期間で変更されますが、現在もらえる水中型ガンダム、ジムスナイパーカスタムミサイルランチャー装備、レッドライダーはそれぞれ強機体。まずはチャレンジしてみて、タイムが厳しそうなら実力や機体を整えてから再挑戦してみましょう。シミュレーターはシャンブロなどモビルアーマーや大型のモビルスーツと戦えるので迫力あり、強化施設、保有機体の強化や回収を行うことが可能。各機体にはそれぞれ一定の強化値に達することで能力が向上する強化リストが設けられており、例えばこのハイゼンスレイは790強化値に到達でビーム走行が補強され、1590強化値到達で対格闘走行が補強されるといった具合。強化項目の中でも特にこの複合拡張パーツスロットという、カスタムパーツを付けるスロットを増加する項目が強力。そのためお気に入りの機体の複合拡張パーツスロットを開放できるように強化していくのがおすすめ。さらに回収を行えば下の2項目のロックを外し、強化することでさらなる力を得ることも可能。回収を行うかどうかは、お気に入りの機体というだけでなく、その機体の回収強化項目が当たりかどうか見るのも重要。基本的には、攻撃補正や防御補正向上、機体 HP 増加などの、戦闘中恩恵を受けやすい強化項目は当たり、一方でモビルスーツを強奪されにくくなる強化セキュリティや、支援砲撃のダメージをカットする支援砲撃耐性のような、たまにしかその恩恵を得ることができない強化項目は外れ枠と考えていただければいいかと思います。物資配給局。トークンを消費することで抽選配給を行い、機体や武装をゲット。抽選配給で排出された機体や武装が被ると、リサイクルチケットとなり、リサイクルチケットを消費することで機体や武装、カスタムパーツと交換可能。また、ゲームをプレイすることでなんやかんや溜まっていく DP。こちらでも機体や武装、カスタムパーツと交換できますが、先日のアップデートで交換条件が大幅緩和、お求めやすくなりました。TP で交換できる初心者&復帰勢におすすめの機体動画も過去に投稿しておりますので、こちらも良ければご覧ください。出撃受付。出撃をするにはここ、レーティングが変動する本気でバトルするレーティングマッチ。
気軽に戦うレーティング変動なしのクイックマッチ。好きなマップやルールを設定して戦うもっと気軽なカスタムマッチ。機体の操作やマップが確認できるフリー演習。そして期間限定でランクマッチやクランマッチが開催されるイベントとなっておりますね。レーティングマッチがマッチしやすく、なおかつ皆さんしっかり勝ちに来るので、私はこのレーティングマッチばかりやっております。ゲームルール。バトオペには様々なゲームモードがあり、こんなの覚えられないよって感じなのですが、主なゲームモードはベーシック、次いでエースマッチ。レーティングマッチにはこの2つのモード以外出てこないので、この2つを覚えておけば大体大丈夫。まずはベーシックの解説、戦闘時間終了までに、より多くのスコアを獲得したチームが勝利するモード。スコアとなるポイントは敵機撃破や中継地点の占拠、本拠点の破壊などで得ることが可能。スコアの下にある細いゲージが拠点の HP、そして小さい数字が拠点破壊で獲得するポイント。拠点破壊は桁違いのポイントを獲得できるため、モビルスーツ戦でバチボコに殴り合い、隙あらば拠点破壊を狙ったり阻止したりするモード。拠点破壊の方法は攻撃による物理的な破壊と、爆弾設置による破壊があり、残り時間が2分を切ると拠点破壊のポイントにボーナスが加算。拠点の物理破壊。主に敵を殲滅した際に状況によって狙う破壊方法。高コストであればチームでまとまって攻撃することで比較的容易に破壊可能。残り2分のボーナス加算を見越して、戦闘終了2分以内でない場合は破壊する寸前で攻撃を止め、2分を切った時に破壊するのが定石。この際本当にギリギリまで拠点を削ると、流れ弾で破壊されたりするので攻めすぎは注意。拠点の爆弾による破壊。物理破壊もそうですが、戦闘の流れでそのまま破壊に移行することで移動時間が大幅に減り、味方チーム前線への負担を軽減できますね。流れでそのまま拠点爆破へ移行する際は、機体が落ちる寸前のプレイヤーが爆破に行くことで、放棄したモビルスーツが破壊されても少ない痛手で済みますね。爆弾設置中はカメラを後ろに回すことで、設置しながらのクリアリングが可能。歩兵戦はバズーカ壁打ちによる爆風とフラッシュグレネードによるよろけが強力。壁際だとバズーカを食らいやすく、ふわふわ浮いているとフラッシュグレネードを食らいやすいため、オーバーヒートしない程度に空中スラスターで機動力を発揮するのが重要。爆弾設置及び解除には10秒かかり、さらにそこから起爆までは60秒かかりますね。解除には10秒かかるので、そこまでは爆弾を守ります。敵歩兵が解除に来なさそうな時は設置遅く変えることもありますね。その判断は左下のキルログをしっかり見ておくことで、ある程度の判断が可能。さて、この爆破周りの歩兵戦闘、非常に弱いムーブがありますね。それがこれ、コンテナ上とことこ。バズーカの爆風を食らいやすく、なおかつ歩いているのでスピードが遅い。余裕で処理されてしまいますね。爆弾設置は基本10秒かかるため、あえてフラッシュグレネードでよろけだけ取り、敵の前線隙を遅らせるという、いやらしいプレイも可能。拠点に爆弾を仕掛けられた際は、敵は前線の人数が1人少ないので、場合によっては爆弾を無視して人数の有利さを生かしゴリゴリに押し込んだり、カウンター爆破狙いますが、この状況のように味方が壊滅しかけ、自分が前線に行ってもやられるだけの場合などは解除狙いも全然あり、拠点に爆弾を設置された側は爆風兵装をぶち込めば処理できることが多いですが、味方歩兵へのフレンドリーファイアにもなり得るので、味方歩兵がいる際は射撃での援護に配慮が必要。エースマッチ、バトオペのレーティングをやっていたら9割ぐらいがベーシックで1割ぐらいがエースマッチ。拠点破壊がなく、残り時間が3分になると最もスコアを稼いだものがエースとなり、エースが撃破したポイントは3倍になるモード。そのため、エースに撃破を献上するように敵をミリ残しで放棄したりしますが、エースの撃破は誰が行っても3倍ポイントとなるので、敵エースを狙い、味方エースを守ることを基本に戦うのが定石。そのように動いていく中で、エースに撃破されないこと、そして敵の機体を削りミリ残りを作ることも狙っていくわけですね。エースに撃破されないためにはエース出撃のアナウンスで早めに察知し、車線を切ることが重要。痺れを切らした他の機体に撃破されればこちらのもの。ここでサザビーが痺れを切らしました。はい、
今度はエースに自分がなった場合です。味方が敵をミリ残しで放置。私に献上してくれていますが、敵は当然車線を切ってきますね。それをあの手この手で撃破するのがエースのお仕事。エースになる機体は足が速く、かつ射撃能力の高い機体がベター。足が遅い機体や格闘機は車線が切られやすく、ヘイトが高まるエースになるとボコボコにされやすいからですね。基本的には無理せず味方が削った敵を狩るのがお仕事ですが、人数差や地形、やれると踏んだなら自ら狩りに行くのももちろんあり、どの程度までなら踏み込んでも撃って帰ってこれるか、このモードやってたらそういった感が身につくのではないでしょうか。エースマッチにおいてめちゃくちゃ大事なのが残り時間が3分になる瞬間。ここからが本番なので、この時にまず HP が削られすぎていないように体力調整を行い、逆に敵の HP はなるべく削っておきます。自分がエースになりそうなほど敵を撃破していれば、このようにエース選出即撃破を狙い、また、自分がエースでなかった場合は、敵エースを速攻で潰しに行くのも有効。ちなみに敵のエースも速攻での撃破をしてきました。エース選出は一気に試合が動くのである。エースへの攻撃は裏を返せばエースからも攻撃が通るので、リスクもあることを覚えておこう。まあベーシックに比べて難しいモードですが、やってれば覚えます。というかレートが低いうちにやっておかないとレートが上がってから覚えようとしても大変かも。モビルスーツタイプと3組。機体には汎用、強襲、支援の3タイプがあり、汎用機は強襲機に、強襲機は支援機に、支援機は汎用機にダメージを与えやすく、かつ、汎用機は支援機に、支援機は強襲機に、強襲機は汎用機にダメージを与えにくくなっており、有利タイプへのダメージは 130% の補正がかかり、不利タイプへのダメージは 80% の補正がかかるため、不利タイプと戦うのは非常に辛いものになりますね。モビルスーツタイプのできることと役割。汎用機。バトーペの花形、性能がバランスよくまとまっている機体が多く一部例外あり、前線を支える頼もしい兄貴、6対6の戦いでは汎用機4機、強襲機1機、支援機1機の編成なことが多く、困ったらとりあえずこれ乗っとけ感ありけり、主な役割としては1、体を張って前線を支える。2、強襲機の援護を行い敵支援機に噛みつかせる。3、味方支援機を敵強襲機から守り、火力を出させる。といったところですね。要は不利タイプである支援機以外にぶつかり稽古をしていき、前線を押し上げます。やることは多いようで、バトーペの基本となっているのでそんなに難しいことはないですね。操作感も3タイプの中で一番扱いやすいと思うので、特にこだわりがなければ、まず汎用機を触ってみてはどうでしょうか。ベネックスのサイコフレームが綺麗だね。強襲機。バトーペの花形、機動力や格闘能力がぶっ飛んで高い機体が多く、機体性能が高いため怠慢能力に秀でており、疑似怠慢に持ち込めば汎用機も食えたり食えなかったりする。強襲機の主な役割は、支援機を狩る、終わり。このたった一つのことを成し遂げるのが難しいのである。というのも不利タイプである汎用機が戦場には数多く存在するため、支援機がドフリーでいることはあまりなく、護衛汎用機をなんとかさばいて支援機に食らいつかないといけない場面が多いわけですね。どうあがいても無理な場面は、味方と足並みを揃えてヘイトを散らすことも重要。また、そもそも支援機がいない場合が結構あるので、その時は機体パワーの暴力でなんとかする。ヘイトが高くして強めで難易度は高め。支援機。バトーペの花形。そう、バトーペではどのタイプも重要。全部主役です。支援機は機動力は低いですが、射撃能力が高いタイプ。そのため適時適切な有利ポジションを取ることで、半端じゃない火力を発揮。逆に言うと適切なポジションに素早く移動しないと、足の遅さから捕まりやすく。また、怠慢力が低いため、汎用機相手でも怠慢に持ち込まれるとちょっとやばい。演習でどのポジションが強そうか事前に確認しよう。ムーブをミスると強襲機に捕まって一瞬でナムさん。と思いにやれ早め早めの判断が必要ですね。主な役割は汎用機への火力とよろけの射撃弾幕。前線は張れない代わりに、高火力とよろけで味方をアシスト。一方的に撃つ快感を教えてやろうか。
350機体以上いるのにどの機体がどのタイプかわかるわけないだろ。安心してください。敵にレティクルを合わせることで、有利タイプならアドバンテージ、不利タイプならディスアドバンテージと表示され、そして同一タイプなら表示なしとなるので、照準を合わせるだけでタイプ判別が可能。よろけ。バトオペではこのよろけがよろけに始まりよろけに終わるってぐらい非常に重要。よろけ効果を持っている射撃や格闘を敵にヒットさせることでよろけを取ることができますね。よろけには2種類あり、一発でよろけさせていた先ほどのビームライフルはよろけでしたが、蓄積値を貯めることでよろけさせる蓄積よろけというものがありますね。各射撃武装には蓄積値が設定されており、通常の機体であれば100貯めることでよろけるという仕様。強くないバルカンだったので蓄積を貯めるのに時間がかかりましたが、本気の3段バズーカは一瞬で蓄積よろけが取れますし、バルカンも物によっては高蓄積、よろけや蓄積よろけを与えられると体勢が崩れわずかな時間身動きができなくなりますが、スラスターを付加したり、緊急回避を放つことで早めに動き出すことができますね。よろけは敵がスラスターを付加してキャンセルできるタイミングに重ねることでよろけ継続することが可能。よろけは先ほどのようによろけ継続をすることができますが、蓄積よろけは敵が体勢を崩しているところに打ち込んでも蓄積値がたまらないので、蓄積よろけでよろけ継続を狙うなら、相手が体勢を整えたタイミングもしくは、スラスターを付加したタイミング、より高速力の高い、超よろけ大よろけというものもありますが、こちらはよろけの上位版と思っていただければ問題ないです。射撃格闘。格闘を敵にぶち込むには、まず普通にするいわゆる生当て格闘というものがございますが、生当て格闘は射撃で止められたり、なんならタックルを合わせられカウンターを取られるリスクがありますね。NPC の反応良すぎそのための射撃格闘、射撃でよろけを取り、先ほど講習したよろけを重ねられるタイミングで格闘を叩き込むわけですね。しかし射撃でよろけを取っても緊急回避でかわされるようになってくると思います。そのための射撃した格闘というのはスティックを交代に倒しながら放つ格闘で、機体によりますが大体高威力かつダウン属性、しかし隙が多いのが特徴。よろけ射撃から最速で格闘に切り替え放つ射撃した格闘は、緊急回避による回避ができない、つまり、めちゃくちゃ強いです。最初は素早くできないと思いますが、慣れていって少しずつギア上げていきましょう。ちなみに射撃も格闘も切り替えからは攻撃ボタンを押しっぱなしにすることで最速で出ますので、連打しなくても大丈夫。最初から射撃ダッシュした格闘は酷かもしれないので、まずは歩きで練習するといいかと思います。切り替えを習得したなら硬直をスラスターでキャンセルし、追撃も覚えてみましょう。まずは N 格闘や下格闘一段での追撃。それもマスターしたなら N 下格闘追撃や、各機体固有の武装を活かした追撃コンボを試してみましょう。まあこれ結構難しいと思うのでここまででなくとも、とりあえずは最速の下格闘、これを身につけましょう。リスポーンと再出撃画面。この撃破された後の再出撃画面なんですけども、よく見ると敵や味方がしっかり映っているので、ある程度の敵の数や、機体の種類なども判別できたりできなかったりしますし、自分本拠点に迫る悪い奴を察知したりすることができますね。リスポーンは適当に最速で出ればいいというものではなく、味方が壊滅寸前な時や明らかな枚数不利で出撃すると袋叩きに合いますね。あえて出ずに出撃を合わせるのも大事。戦場の様子や左下のログ、そして左上の味方の機体状況を照らし合わせ、今行ける場面なのかどうか判断しましょう。カスタムパーツ。各機体にカスタムパーツを装着することで性能が向上。機体ごとに応じたカスタムパーツの装着が重要となっておりますね。脚部特殊走行、高速移動を活かした戦闘を得意とする機体に特に有効。脚部が破損しづらくなるパーツ。一方で狙撃機体は足が壊れても戦えたりするので、装着は適切な機体選びが必要。機体 HP 強化パーツ。低コストや基礎 HP の少ない機体に特に恩恵の大きいパーツ。必要スロットが控えめな点もスロットの少ない低コストに嬉しい点。防御補正上昇パーツ。機体 HP が高い高コスト機などで特に有効。
どちらか迷ったなら低コストは実弾装甲、450コストぐらいからビームがえげつなくなってくるので、高コストならビーム装甲がおすすめ。高性能装甲制御機構、スピード通常移動速度が向上するパーツ、移動射撃の頻度が多く、不規則移動でかわしながら撃つ機体に恩恵が大きいパーツ、攻撃補正上昇パーツ、格闘特化、もしくは射撃特化機体に装着すると恩恵の大きいパーツ、特に射撃火力を出すのがお仕事な支援機にはとりあえず射撃補正が安牌。逆に言うと格闘、射撃、どちらでも同じぐらい火力を出していく機体に装着しても恩恵の少ないパーツと言えますね。スラスター量上昇パーツ、強襲機などの足で捌く機体や、変形機、フライト機などに装着すると恩恵の大きいパーツ。スラスター量が増加したことにより多少の無理がつくようになり、使用感爆裂アップ。クイックローダー、補助ジェネレーター、武装のリロードやヒート時間を短縮するパーツで、すぐにリロードやヒートに入ってしまう機体に有効。特に複数兵装に効果が乗る機体に装着すると効果は絶大。はい、ということで主力級の強パーツは大体この辺ですね。これらのパーツをプレイしながらコツコツ集めていくのがおすすめ。時点で欲しい、あると助かるパーツがこちら。パーツがある程度揃ってきたなら、自分と機体にとって最適なカスタムパーツを選び機体をカスタマイズ。このパーツ選びもバトオペの醍醐味の一つと言えるんじゃないでしょうか。ボタン、キー設定。まずはコンシューマー版のコントローラー、そして Steam PC 版のパッド仕様でのおすすめ設定見ていきましょう。×ボタンが高速移動となっており、このままではカメラ操作をしながらダッシュをするのが難しいので、L1 を高速移動、×をジャンプにします。このキー配置ではダッシュしながら上昇するスキルフラップブースターが扱いにくいですが、変形中にしゃがみを押すことで可能な減速9000回は大変やりやすいですね。現環境フラップブースター持ちよりも変形機の方が圧倒的に多いので、この設定が今のマストじゃないでしょうか。ショートカットキーも設定しましょう。武装が多い機体は切り替えボタンを押してカチャカチャ切り替えていては時間がかかりすぎるので、ショートカットキーに割り当てることで、切り替えボタンを押しながら対応したボタンを押すことで一発切り替え。よく使う武装は押しやすいボタンに、あまり使わない武装は押しにくいボタンに配置しましょう。続いて Steam PC 版のキーボードマウス設定。キーバインドに関しましては個性が出ますので、やりやすいやつでやっていただければいいかと思いますが、一応こちらが私のキーバインドとなっておりますね。キーボードはショートカットなしでいけますが、コントローラーと同じく、よく使う兵装は押しやすいキーに設定するのがいいかと思います。マウスの設定は視点操作方法 FPS で、デッドゾーンは0にしています。そしてマウスの感度設定、こちらは普通のゲームなら自分に合った感度設定をするかと思うんですが、バトオペは各機体ごとに旋回速度が決まっており、なおかつシステム発動や縦の破損で旋回値が変わるため、自分が各機体の旋回に合わせていくしかないですね。また、大きくマウスを動かすと自動で旋回し続ける特殊仕様があり、感度が高すぎるとすぐにこの自動旋回が発動してしまうため、自分の意思以外で自動旋回が発動しない範囲の感度に設定するのがいいかと思います。ちなみに私はかなり感度を下げました。いかがだったでしょうか？かなり詰め込んでおりますので、ガチ初心者の方は1回で覚えるのは難しいと思うので、気になったとこはまた見に来てね。ちなみに Steam 版バトオペはコンシューマー版よりもアップデートが遅れること。そしてクロスプレイ、クロスセーブはないそうです。まあ個人的には所持機体などに差がありすぎるので、クロスプレイはなしで逆に良かったのでは、といった感じ。それでは今回はこの辺で